ダンジョンの近くでよかったよ。キュアラブリーリストラクシいいぜ、その話受けてやる。死ねってこと。やっちまえ。ニャンダール、この国の王である。お前は何者だ？父、スパイ。すげえ、面白い。頑張んなきゃダメなんだ。サッカーってめんどくさいな。傷んだウェイに徹して全力で耐える。だったら確かめてみる？だったら僕は二の国の全ての国を束ねる王になる。手つなぎは早かったな。
俺はこいつとサッカーをした。Ich sag's nicht noch einmal! Los! 美しい。はいトールです。元気だった？ヘクション。すみません、ちょっと風邪気味だけど本当はキビッとしゃっきり琥珀です。大勝つ。おい負けない。この一撃に全てを込めていけやるぞ。これは農家ケロケロいい策を思いついたわ。偉い偉いサッカーって面白いんだね。戦いは終わりだ。